まずはレンタサイクルを借りに行こうと思ってます。レンタサイクル屋、レンタサイクル屋さんがあったので聞いてみようと思います。自転車借りれました。前2段、後ろが今回借りた自転車です。アバランシェって書いてます。マウンテンバイク、27インチかな、おそらく。後ろはディスクブレーキ、ギアは2、4、6、9段、後ろ9段、前が2段ついてます。ディレイラーメーカーは分かりません。前はサスペンション付き、そしてフロントもディスクブレーキになってます。ハンドル部分がこんな感じで、ここで変速、こっちで、この2つで変速ですね。前はこっちで変速です。サドル、まあ普通ですね。ちょっとお知りたいです。はい、一応自転車の紹介でした。アルミ製ですね。本日自転車を借りたのはハッピーサイクルツアーさんっていうところです。なぜここを選んだかっていうと、自転車のツアーですね、それをやってる、企画してる会社なのでしっかりしてるかなというふうに思ったので借りてみました。他にもレンタルサイクルショップは街中にたくさんありますので、探してみたらいいと思います。料金は1日5ドル、それでマウンテンバイクとヘルメット、鍵を貸してくれました。身分証明書の方は、スマートフォンにパスポートの画像があったので、それを見せたらそれの写真を撮ってました。意外といい加減というか簡単でした。担当者によってもしかしたら対応が違うのかもしれません。はい、自転車でアンコールワットに向かってます。街灯もあって快適そうな道です。アンコールワットに到着しました。ここに自転車を止めて観光に行きたいと思います。水で囲まれたアンコールワット、これから入っていきます。道に無数の穴が開いてますが、これは重い石などを運んだ後だということです。では回路を入っていきます。アンコールワット中に入りました。中央の建物が図書館だと思います。そしてアンコールワット、水に映るアンコールワット、もう定番ですね。ここから先頭部分に登ってみたいと思います。急な登りです。こちらが中央の先頭です。細かな装飾はかなり風化してきてますね。ではまたこの急な階段を降りてきます。アンコールワットの真後ろにやってきました。木が躍動感あるなと思って見てます。では回廊を通って戻っていきます。お土産物屋さんがいっぱい並んでます。ここもワンダラおじさん、おばさんがたくさんいてます。マンゴーの甘さだけで美味しいです。さあ、アンコールワット出発します。次の遺跡到着しました。バイヨン寺院です。
贅だね。気持ちいい道です。風が涼しいですね。バイヨン寺院到着しました。では入ってみます。バイヨン寺院、先頭に顔が彫り込んであるのが特徴です。お、ここは見事な浮き彫り。こう遺跡で音楽祭かなんかやるみたいですね。頭が全然ない。昼食はタブローム横の飲食店でチャーハンです。続いて12世紀に建築された遺跡タブロームへ行きます。タブロームは遺跡を侵食していく木が特徴的です。遺跡を押しつぶしています。補強してますけどね。先ほどの木の反対側にやってきました。ここもすごいですね。おお、ここもすごいな。ここは木が岩の間に入り込んでます。すごい。そしてそのお隣も、さあタブロームでした。大きな蟻塚があります。高さ 1.5 メーターぐらい。市内中心部へと戻ります。このキーンという音は虫の鳴き声みたいですね。さあ、綺麗なところです。本日の走行コースですけども、町の中心部から、まずアンコールワットに行きました。昨日あのアンコールワットのチケットを買ってたのでもうそのまま行きましたけども、もし買ってなかったらこちらの遺跡入場券売り場寄ってから行く必要があります。でこの辺りにチケットのチェックポイントがありました。こう行きましてアンコールワット、ここの池というか檻がすごく綺麗かったです。そしてアンコールワットに入って内部を観光しました。出てからはこちらのバイヨン寺院の方に入っていきまして、こちらを観光しました。はい、それからまた自転車に乗ってタブロームに行きました。木の根っこのすごいところですね。それからこちらの道を通って中心部に戻ってきました。こちら、小回りコースというコースで、だいたい今日の走行コースが39キロぐらいでした。高低差はほとんどないので、しんどくはなかったです。無事にアンコールワット、それからバイヨン寺院ですね、タブロームの自転車ポタリング終了しました。道もね、綺麗で、走りやすかったです。路肩というかバイクが走るところと車道のところに一部段差があったので、そこがちょっと怖いかなと思いましたので、そこだけ注意すれば安全に走れると思います。よかったら自転車を借りてアンコールワットの遺跡走ってみてください。では、お疲れ様でした。